い有名なお店に行きました。朝6時半からやってるんで、もう本当このエリアのもう大人気の朝ごはんスペースです。で、もう服に各地めちゃくしてあって、もうこの雰囲気だけでももう十分なんか美味しいのが伝わってくる、そんな場所で、さあこの麺がですね、3種類から選べたんだけども、中華麺とビーフンと、そしてこのクイッピオという、この平麺ですね、平打ちの、米麺です。ちょっと茹ですぎないけど、それでもね、コシがあるし、いい柔らかさ、あの日本でいうナルチュルに近い、朝にぴったりのこの茹で加減。そしてこの、次このメインの牛肉を、なんていうか、どんな部位かわかんないですけど、めちゃくちゃトロトロで、いい店。スープが、漢方といろんなここ中華街なので、いろんなその漢方がミックスして、めちゃくちゃ煮込んでるんですね。それがめっちゃ美味しい。じゃあ、グアラルプールのチャイナタウンで、また出会っちゃいます。